はい、皆さんこんにちは。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日はですね、巨人の最強打線が完成したというところで、ちょっとなんでそういう打線になったのかとか、今までなんで打てなかったとかとかいうところも踏まえてね、今日ちょっとお話していきたいなっていうふうに思ってます。はい、で皆さんね、ジャイアンツファンの方がすごく見られてるんで、最近ね、すごく感じてらっしゃる方多いと思うんですけども、めっちゃ点入るじゃないですか。僕もびっくりするぐらい点入ってるんですよ。で、いろいろ調べたんですね、僕。で、非常に打順を固定し始めてからめちゃくちゃ点入ってるっていうのに気づいたんで、今日ちょっとね、それを皆さんに共有させていただきたいなっていうふうに思ってます。はい、まずなんですけど、ここ最近の打順あるじゃないですか。特に1番から5番まで、ずっとね、最近固定されてると思うんですけど、その打順についてちょっと見ていきたいんですけども、まず1番丸選手ね、で、2番、吉川選手、3番ヘルナンデス選手、4番岡本選手、5番大城選手、この1から5番にしてからめちゃくちゃ点入ってるんですよ。で、じゃあいつから、その打順始めたのっていうと、僕の調べによるとですね、6月27日の試合から、この打順をしてるんですよ。で、それ以前、言うたら6月26日までの打順と、6月27日以降の打順で、得点能力が全然違うんですよね。で、ちょっと1試合平均どれぐらい点数が変わってるのかっていうのをね、ちょっと調べてきたんですけど、6月26日までの打順、そのさっき言った最強打線になる前の打順だと1試合平均 2.77 しか取れてないんですよね。まあ3点取れてないなっていう感じなんですよ。ただ先ほど言った打順、6月27日以降に、どれぐらい取れてるかというと 4.33 取れてるんですよね。だから今までは3点取れなかったなって。まあ取れて、まあ3点だなっていうところが、その打順にしてから4点以上取れてるんですよね。平均すると。ってなると、めちゃくちゃでかいんですよね。それね。で、まあ丸選手とかね、先ほど言った打順の OPS 見ていきたいんですけど、まあまず丸選手、1番バッターにもかかわらず OPS819 あるんですよね。まず。めっちゃ高いんですよ。で、2番吉川選手もまあ675あって、ヘルナンデスに関しては924あるんですよ。えぐいでしょ。で、カズマに関しても825で、で、大城さんに関しても697あるんですよね。で、じゃあなんで、この打順がいいのかっていうと、僕2番と5番がめちゃくちゃいいなっていう風に思ってるんですよ。最近2番に吉川選手入ってるじゃないですか。僕それがめちゃくちゃいいと思ってて、で、なんでかっていうと、今まで、これも調べてきたんですけど、2番に入ってる選手の中で上位3人のバッターを言うと、佐々木選手が22試合入ってて、ヘルナンデスが13試合で、門脇選手が12試合入ってるんですね。で、一番多い佐々木選手に関して言えば、やっぱり阿部監督の采配も結構バント多かったと思うんですよ。佐々木選手が2番に入ってる時にバント多かったと思うんですよね。で、ヘルナンデスの13試合なんですけど、ヘルナンデスに関してはやはり、バントはないんだけども、マルさんとヘルナンデスが調子が良くて固めすぎて、それ以降に全然点が入らなかったっていうのがあったんで3番にしたんですよね。うん、それが良かったんですよね。で、門脇選手の12試合の 2番の起用も、やっぱり門脇選手も状態良くなかったし、バントが多かったから1個アウトを献上してたような形なんで、やはり、まあ、ヘルナンデスを除くね、佐々木選手、門脇選手が2番に入ってる時っていうのは、その、佐々木選手も、門脇選手も状態も良くないし、なおかつ、送りバントで1個アウト上げるよねっていうところがあったんで、なおさら点入らないんですよね。だけども、吉川選手ね、今まで、まあ、3番バッターとか、まあ、開幕当初は調子が悪くて8番とか打ってることが多かったですけど、それが、6月27日以降ずっと2番に入ってて、まあ、バントももちろんあるんだけども、非常に、ヒットもそうだし、結構2塁打とかいうね、長打も結構多いんで、そういったところで、
攻撃的には2番。まあ、バントもするんだけど、比較的ね、佐々木選手であったりとか、門脇選手よりは、攻撃的な2番になってるんじゃないかなっていうふうに思うので、めちゃくちゃいいと思うんですよね、この2番が。で、先ほど言った5番バッターの大城さんに関して言えば、やはりキャッチャーっていうところで、岸田選手が台頭してて、なかなかキャッチャーで試合に出る機会が少なくなってきたんで、大城の打撃が、使えないっていうね、大城さんの打撃力を使いたいんだけど、守るところがないっていう問題があったんですよ。だけども、もう、安倍監督はね、もうあまりにも点入らないから、もう大城をファーストで起用しようかっていうところに踏み切ったのが6月27日ぐらいだったんで、そういったところで非常に先生5番に、置いて、今までね、坂本選手とかが結構5番打ってたことありましたけども、なかなかね、まあ、カズマの後ろを打つっていうのは難しかったんですけども、まあ、昨年からね、ずっと、5番を打つことが多かったんで、そういったところで、まあ、慣れてるっていうのもありますし、もともと打力はすごくいいものを持ってるっていうのがあるんで、2番と5番っていうところがしっかりハマったから、今のね、この、得点力というところにつながってるんじゃないかなって思うんですよね。じゃあ、1番、3番、4番は、どうやねんって話なんですけど、まあ、もともと丸さんは調子が良かったし、ずっとね、今年に関して良かったし、で、ヘルナンデスに関してもずっと打ってるじゃないですか。で、カズマに関しても状態がね、ちょっと悪い時ありましたけども、まあ、カズマに関しては打ってくれるだろうと、絶対、状態は上がってくるだろうというふうに僕思ってたんで、心配してなかったんですね。うん。で、丸選手、ヘルナンデス選手、岡本選手っていうところが、まあね、ずっと上がってきて、で、それに加えて吉川選手、大城選手っていうところが、そのね、間のピースを埋めてくれたっていう形になってるんで、非常に得点できてるんじゃないかなっていうふうに思います。で、まあ僕、最強打線完成とか言って結構煽ってますけども、まだまだね、僕伸びしろあると思ってて、ジャイアンツの打線っていうのはね。なぜかっていうと、まあ坂本選手がね、復調して戻ってきたりとかですね。まあココモンテス選手、まあ今、そろそろ入ってくると思うんですけど、ちょっとね、情報が入ってなくて、すごく、いつになんのっていう感じのファンの方多いと思うんですけど、まあ坂本選手であったりとか、ココモンテス選手が入ってきてね、まあどこのポジションを守るかっていうところも、まあまたね、動画にしていきたいと思うんですけど、ちょっとね、やっぱりこの、復調してくれたらね、坂本選手が復調してくれたら、間違いなく、素晴らしい戦力になると思うし、ココモンテス選手に関しても、僕が見る形ではですね、僕の目で見る感じではですね、めちゃくちゃいいバッターやなっていうふうに思うので、まあこの間動画出しましたけども、まあショート守れるかって言われたらちょっとわからないですけど、まだね。打撃力っていうところに関してはめちゃくちゃいいんじゃないかなっていうふうに思ってるんで、まだまだ巨人の打線強くなると思うし、ね、開幕投手全然打てなくて、なんかもう他球団からバカにされてたぐらいね、弱かったじゃないですか、打線がね。だけども、それが、ね、今となっては、もしかしたら12球団でもトップクラスの破壊力持ってるんちゃうかなっていうぐらい、今ね、上がってきてるんで、そういったところで、まあ、安倍監督の手腕であったりとか、まあ、個々のね、選手の調子が上がってきたっていうところもありますけども、非常にね、監督1年目とは思えないぐらいのね、采配というか、起用法というか、そういったところが、まあ、非常にハマってるんじゃないかなっていうふうに思います。てな感じでですね、今日はですね、最強打線、なんで、完成したのとか、どういう経緯で、今までたどり着いたのっていうところをちょっと見ていきました。まあ、先ほども言いましたように、丸選手、ヘルナンデス選手、岡本選手っていうのは、まあ、状態はね、まあ、岡本選手に関しては状態は良くなかったですけども、まあ、いずれ上がってくるというところ。で、2番の吉川選手、大城選手がしっかりその3選手の間にね、しっかり入ってくれて、より強固な打線にしてくれてるなっていうイメージがあるので、非常にね、丸選手やってとか、ヘルナンデス選手にフォーカスが当たりがちなんですけども、僕は非常に、吉川選手であったりとか、大城選手が、非常にそのいい働きをしてるから、こんだけ点が入るんじゃないかなっていうふうに思います。てな感じでね、今日はね、そんな感じで終わってきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。